はい、先ほどちょっと出ました高橋早苗の話いきたいと思います。でレイちゃんね、10番のね高橋早苗さんの文だけ読んで、はい、あと島田さんの文は島田さんに直接説明してもらいますから、うん、そこは読む。そうしましょう。はい、わかりました。はい、13日の LGBT 法案の採決前に高市さんが自民党保守派議員をまとめて全員で本会議を欠席してほしいと言ってこられた方がおられました。しかし衆院本会議では立憲共産案と自民公明維新国民案の2案が続けて採決されるので、自民党議員多数が欠席すると立憲共産案が可決してしまう可能性がある旨をお伝えしてご納得をいただきました。もっと早く法案への考え方を発信してほしかった旨のご意見も賜りましたが、同法案は内閣提出から衆参両院での審議が終わる前に閣僚が私見を述べることは不適切との事情から成立後のツイートとなりました、うん、はい、今ね、千葉さんの声が機械の関係で途切れた部分も補いながら言うとですね、はい、まあ、高橋さんのこの言い訳ツイートと言わざるを得ないんですが、うん、なんで黙ったのかと、うん、いうことに関してですね、うん、これは内閣提出のいわゆる閣法じゃなくて議員立法だったから、はい、まあ、閣僚の立場として、衆参の審議全部終わるまで黙ってたんですと、うん、これは木原誠二あたりがね言っとる言い訳と全く一緒なんですけれども、はい、うん、いや閣僚だって別にね、逆に議員立法だから閣法じゃないからね意見言わせてもらいますという立場も取れるわけでね、うんうん、で自民党の中で有志議員たちが本当これ阻止しないといけないっていうんでね戦ってたわけですよね、はいはい、そういう時にずっと沈黙してましたね高市氏はね、うん、なんでここでそこ戦わないのかと、うん、まあ、そこでね、しっかりとこんな法案はダメだということで発信して戦ってればね、うん、あやっぱりこの保守派の岸は高市だなと、うん、いうんで求心力が一気にね、うん、増したと思うんでね、私は勝負してほしかったんですが全く勝負せずにね、うん、でしかもねこういう終わってから言い訳したらダメですよ、うんうんうん、ということでね、まあ、大いにちょっとね求心力逆に落ちたんでね、うん、ただ、まあ、基本的にはねいいアイデアを持ってる人なんで、これから、まあ、しっかり新規巻き直ししてほしいですけどね、うん、はい、有本さんどうでしょうか。いや、まあ、おっしゃる通りだと思いますね。終わった後にねいろいろ説明されてもねもうなんかねいやそれ分かりますよ、加工じゃなくて議員立法だっていうのはね、それは技術論としてはそうかもしれませんけど、やはりこれだけの重要な話なんでね、うん、だけど閣法の場合だったらそれを提出した責任の役所の担当大臣だけしか言えないことになるじゃないですか、うん、他の違う担当大臣は閣法だったらなおさら言えないですよこれは、まあ、署名する、ね、する閣議決定するときにね、まあ、説明しますけどね、うん、だから その意味ではね言ってることおかしいんですよ、うん、じゃあ閣法だったらあなたね閣議決定した後もいやこれ私おかしいとね、うん、言うんですかと、うん、そうしないでしょ、しないで、あもう河野太郎みたいにね所管外でございますでごまかすってことになるわけでしょはいはい、はい、で議員立法だといや議員立法なんで何も言いませんでしたと、まあ、要するに常に何も言わないってことになるわけよね、うん、あそしたらあんたむしろ大臣辞めてね、うん、はっきり発言しなさいよと、うん、言いたいぐらいですよね、うんうん、でよくね例のセキュリティクリアランス法案、はいはいはい、高市さんが担当ですよね、これをやっぱりしっかりやるために、まあ、高市さんは発言したかったけれども、うん、ぐっと我慢して何も言わなかったんだろうと、うん、まあ、弁護する人がいるんですが、はいはいはい、セキュリティクリアランス法を、ね、通るか通らないかは岸田の決断次第ですよ、うん、岸田がやる気なかったらね、うん、通らないわけだし、やる気があったら通りますよ、うん、そうです、だからそういうね変な弁護をね高橋さんに対してするんじゃなくて、うんうん、やっぱりつけるべき注文はつけてね、うん、しっかりこうふんどしを締め直してほしいと、高橋さんに関して言うとその統一地方選挙の時の奈良県知事選挙のもそうですよ、うん、あれあんなもんおかしいだろっていうふうにガンガンだって県の選出議員なわけだから県連会長もやってたわけですから言わなきゃダメですよね、うんうん、おかしいだろ2人立てば共倒れになりますよってはっきり言わなきゃいけないのに結局本当に共倒れになっちゃってるわけですよ、うんうんうん、そういう言うべき時に言わないんで後で死のうの言うのは一番みっともないですよね、うん、それはね、うん、私
全くそう思います。だから高市さんはちょっとまあ総裁レースという方はおかしいですけども、一歩二歩交代しちゃったんじゃないですかね、これね、うん、はい、次行きましょう。今度は11番を読んでくれますか。はい、島田先生注目、自民党 LGBT 法採決で退席の参院議員3人、党役職の辞任など処分発表。自民党の世耕参議院幹事長は、退席した議員のうち和田政宗議員について国会対策副委員長から外したことを明らかにした。自民党世耕参院幹事長、立場として不適切な行動だったというふうに思いますので、国対副委員長を辞任していただきました。また同じく退席した山東昭子前参議院議長と青山茂春議員については厳重注意処分とした。島田先生のツイートです。責任転嫁はやめよ、ゲシュタポ世耕がなすべきは、内容も手続きも論外の利権法案を止められなかった自らの力不足と不見識への反省と謝罪だ、うん、まあ、岸田茂木執行部のね言いなりになっていろいろ処分だとか何とか言っとるという意味で、うん、ゲシュタポ世耕と、うん、呼んでるんですけれども、はい、世耕氏もね、これ安倍派の幹部でしょ、はい、そうです。安倍さんの薫陶を受けてね、安倍さんの意思を継いでいかないといけない中心メンバーのはずなのに、はいはい、全くこの LGBT 法案でもね見識ある発言せずに、でそうしてね、これ和田さんをね国対副委員長から外すっていうんですけれども、で今回国対の行動どうだったんですか。自民党案と違う維新案ね、ジェンダーアイデンティティとか英語をいきなり使ってきた、そんなものをフラッと飲んどるわけでしょ、はいはい、うん、それおかしいじゃないですか、うん、自民党内でもう一回議論するっていうか一切せずにね、うん、だ全てがねおかしい中でね、うん、その見識を唯一示したといえるね、その参議院の3人 の、その欠席者、衆議院も2人いましたけれども、彼らに対して処分するとかね、まあ、本当にこれはゲシュタポ的な行動でね、まあ、世耕氏も完全にね、首相レースに入ったのかどうか知りませんけれども、まあ、これはもうダメだなという印象になりました、うん、少なくともですよ、厳重注意処分と決めたらそれでおしまいであって、ポストか外すって言ったらそれ以外のことになるわけですから、うん、それはやっちゃいけないことになるわけですよ、うん、それをね、その簡単にね言うことを変えるっていうこと、うん、自体がね世耕さんはやっぱおかしいんじゃないかと思うんですよ。まあ山東さんはもう前議長だからないとしても、青山茂春君は何かのポストを何か持ってたはずですよ、うん、じゃあ彼はそういうのは全然関係ないのかっていう話になるじゃないですか。じゃあなんで、ね、狙いされてるのかっていうことに、私可能性はそっちの方があるんじゃないかという気がしますが、もう一つ懸念してるのは、和田さんは2年後改選なんですよ、うん、その時に彼が党の公認候補として本当に出れるのかどうか、あるいは全国比例に回るのか、宮城選挙区で戦うのかって言ったら、かなりそれは違ってくるわけじゃないですか、うん、当たり前ですけど。そうですね。で、その辺のところについてもね、僕はね、世耕さんのこの陰湿な感じで見てるとね、まあ、手を出してくるんじゃないのと、恨み骨髄じゃないけど、うん、彼のメンツを潰されたみたいな感じでこんなことやってるところを見るとね、私2年後だって怪しいなと実は疑ってるんです。なるほどね。これ本来ね、安倍さんの意思を継いでとさっき言いましたけれども、はい、しっかりこういうおかしな法案とね戦うべき立場にありながら、世耕氏は何もしなかった、でありながら処分とか言っとる、これ一番ね反省してね、これ謝罪すべきは世耕氏ですよ。それはそうです。若手の議員に対してね、うん、皆さんに本当に苦労をかけて苦しい思いさせて申し訳なかったと、はい、自分の力不足だったんでね、許してくれと、うん、あんたらがお前やめろって言うんだったらやめますと、そのぐらい言うべきなのにね、うん、上からお前ら処分だと、まあ、ふざけてますよね。そうですよね。ね、時間の関係があるので、もう経団連の会長の方はもう分かってるからいいですよね、これね、うんうん、これ飛ばしますね。で次が、次はちょっと言えない、レイちゃん13番を読んでくれませんか、うん、はい、島田先生注目、松本久志議員のツイートです。
すべての女性の安心安全と女子スポーツの公平性等を守る議員連盟が設立されました。自民党の女性論客や桜井佳子さんが顔を揃えました。 LGBT 理解増進法によって社会秩序が毀損されることのないよう国の作る基本計画にそして法律政省令国事指針等への提言を強く打ち出していきます。島田先生のツイートです。この議連が防波堤に医師である松本議員にも期待したい。問題は背後のポスターにも顔があるヒルアンドンはじめ自民党幹部が揃って役立たずなことだ。戦う議連でなければ存在意義はない。まあ、ヒルアンドンというのはまあ岸田首相のことなんですが、はいはいうんでこの松本議員私以前からよく知っててね、はいうん、あの非常にしっかりした方でそしてねあのこのかなりこう長いツイートしておられてね後半のところに実はあのカットされた部分に松本議員らしさが出てるんですが、うんはいまあ、医師の立場からねやはり男と女というのは生まれつき生来のね、あの生まれた時の状況できっちり分けるべきだと、はいただあのどうしても性別違和を感じる人たちに関してはですね、うんはい、その人たちはその人たちにしっかり対応する。例えばあの平成17年にね、その性別変更に関する特例法というのを通ってるわけですよ、うんはいはい、でそれはあの例えば生殖器を取り除いて2人の医師にですねこの人はもう性別違和であってそれなりの処置も取ってると、証明されればですね性別が変更できると。だから それにのっとってですね、うん、それ証明書を持ってる人がですね、うん、私女風呂に入れてくれと言った場合にはあ証明書持ってるからいいですねと、うん、これあの浴場なんかもね非常に合理的に対応できるんですよ、はい、ところがこの法律今回取った法律は、はい、自分が女だと思えば女なんだと、うん、生殖器がついててもね OK という話でしょ、うんうんうんはい、だから根本がねおかしいということを松本医師は言っておられるんですがなるほどそこをやっぱりね、はい、本来法律の基本にしないといけないんですよ、うん、揺るがしてしまってここからどれだけ巻き返しができるか、疑問だけれどもまあとにかくねこう頑張ってもらうしかないですね、うんうん、あのすみません この会合だったかどうかちょっと私資料持ってき忘れたんですけど高取修一さんってあの、衆議院で、まあ、造反というか、うん、途中退席した方がいるじゃないですか、うん、それ多分この方がこの会合だと思うんだけど、うんうん、こういうことを話し合うならなんで、うん、審議の最中にこういうことをはもっと話し合ってればそうですよ法案そのものがもっと修正されたんじゃないのと何を今更っていう割と怒ってらしたんだけど、うん、私はね これはねこの会そのものを否定する気はないですよ。ただしこういう議論は何でもっと早くできなかったかという高取さんの指摘は私はね正しいと思う、ね、いやそうですよね、うん、白熱してねでようやく女性のね、うん、あの前の番組で議論散々議論してきたスポーツの話、うん、ねあとそう浴場の話ね、うん、とかいうのはみんな誰でも思う疑問トイレの話、うんうん、何やってたんだと、うん、いうことですよね。それでその賛同者とか発起人が50人もいたとかいう発起人50人もいたんだったらそもそも法案そのものを修正する圧力に十分なり得たはずじゃないですか、うんうん、それを終わってからこんな後倒しじゃんけんみたいにしていや自分たちも実は失敗してたんだとかなんとかだってそれはねちょっと違う議員としては違うんじゃないのかなっていう ね、 そうですね私そう思うんです。だから桜井さんもここに来て批判してるんですよね。 LGBT 法は非常に拙速であったと、うん、あんなに急ぐ必要は全くなかったといきなり言ってるその通りですよ ね、 それはね。そう桜井さんの発言でねあの岸田には失望したと失望したいうことを、まあ、この場で言われたと、はいいうことですが、まあまあ呆れ果てたという意味ですよね、うん、でまあ、あの突き詰めればラーム・エマニュエル駐日アメリカ大使からね、はい、今国会中にやれと、はいバイデンホワイトハウスからも言われて、うん、それで岸田氏が前のめりにね、うん、行ったということですよ。でこ の議連を立ち上げるにあたってはね、はい、一応片山さつきさんとかがあの岸田に相談して、はいはい、相談というかまあ、うん、こう作りますよいいですねと、うんうんまあ、岸田がお願いしますと言ったというんですが、うん、そしたら要するに法案に不備があったということを、ね、認めとるわけでしょ、うん、何も考えずにエマニュエル大使に言われたからやるというだけで岸田氏は突っ込んだわけですが、はいまあ、本当に首相の資格ゼロですね。ですよね。はい、それで先ほどの大リーグの適切な話もしたんで飛ばしますね。
拉致問題をしたいと思います。レイちゃん15番を読んでください。はい、岸田総理、拉致被害者の曽我ひとみさんと近く面会調整、7月上旬にも。岸田総理は曽我さんから政府に対する要望を聞いた上で、拉致問題解決に向けた決意を伝えるものとみられる。岸田総理は先週13日の記者会見で、日朝間の懸案を解決し、両者が共に新しい時代を切り開いていく観点からの私の決意を、あらゆる機会を逃さず、金正恩委員長に伝え続けるとともに、首脳会談を早期に実現するべく、直轄の、ハイレベル協議を行っていきたいと述べ、早期の首脳会談を目指す考えを示していた。ネットの反応、支持率が下がってきたらまた拉致被害者を利用するのか。島田さんね、ちょっと先ほども言いましたけども、こう拉致被害者を利用するというよりも、岸田さんはもうそれぐらいしかその内閣支持率アップの要因っていうか、もう方策は考えつかないわけですよ。だからね、かなり真剣にこの日朝首脳会談の実現というものを考えている節がありますよね。で、ある程度の何らかの反応を感じてるからこそ、ここまでおそらく踏み込んでくるんだと思うんですよ。何もなければここまで出て言わないですから。ただね、石破さんやっぱり、じゃあ岸田に任せて金正恩との写真の会談やって、本当に大丈夫かという心配、やっぱりどうしてもしてしまいますけど、どうでしょうか。これはもう岸田氏に判断力がないっていうことはね、数字の問題で示されているわけですから、はい、岸田氏に預けていいはずがないんですよね。安倍さんが首相なら、はい、安倍さんにも任せますよと言うんですけれども、でね、選挙をやるとしてね、拉致問題で何らかの成果を上げて、で支持率を上げてということを、岸田氏も考えてるんでしょうが、ともかく日朝でね、ハイレベルの協議が始まれば、これはやっぱり突破口を何らかで開かないといけないんでね、小泉氏の第一次訪朝の時も、はい、小泉氏は拉致問題に何の見識もなかった。そうなんですよ。でだから外務省に騙されてね、これで解決だと、お金払いましたけど、行きそうだったんだけど、それは安倍さんとかが止めたんですけどね、だからとにかくね、突破口を開いて動き出すと北朝鮮の方もいろいろミスをしますから、はいはい、それ自体はいいんですが、しかし岸田氏に任せといたらどこ行くかわからないんで、そうですよね。具体的にはもう北の方は絶対ね、じゃあ拉致被害者の合同調査委員会を立ち上げましょうと、またそういうことですね。その調査委員会立ち上げるから制裁をね緩和しろと、これ絶対最初にその球投げていくんですよ。なるほど、なるほど。そこでね、それでいいなと、こうする勢力も日本の中にあって、それが日朝議連が代表ですが、岸田氏はそこの顧問やったんですよ。なるほど。だから非常に危ないんでね、だから日朝協議が始まったら、我々の世論でもってね、岸田氏が変な方向行かないように本当にガチッと固めていかないといけませんよね。はい、有本さんどうでしょう。いや、本当おっしゃる通りでですね、小泉訪朝がいいとは思わないんですけども、いろいろ問題があったと思うんですけど、実現のための前には秘密交渉でやった、これはある程度やむを得ないところもあったとは思うんですけど、はい、それと比べるとこの今回の岸田さんは、ハイレベル協議やるやるってもう前触れに、曽我さんも今度はやるというポーズよりももう実態をやってほしいっていうことですよね。実態、それが前回の小泉訪朝の時の前はね、もう問題の外務省の局長がいて、これ良かったとは全然言えないんですよ。言えないんだけど、一応秘密交渉やってなんとかっていう段取りが一応ありましたよね。ありますね。今回小泉訪朝の問題は最後までもうその直前まで秘密交渉にしてしまった結果、首脳会談の準備が直前で、その外務省でも、田中金、局長、竹内次官、あと平松北東アジア課長と、本当少数で条約局とか、その当時の人たちは全然知らされない直前でっていう問題点はあったんですけど、それと比べてもこの今回の岸田さんっていうのは、なんかやってるというよりもなんかやりますみたいなね、そういう掛け声がさ先行してるやるやる詐欺みたいなちょっと、ところがあるんですよ ね、 だから岸田氏自身にはね、その基本的な理念とか判断力ないんでね、だから我々がバシッと押さえていかないといけないんですが、小泉訪朝の時の田中金外務省局長のね、
に関しても、いやとにかく彼が動いてくれたおかげで5人被害者帰ってきたじゃないか、はいはい、それ成果だとか言う人いるんですが、北側のまず5人とか名簿を出してきたということはね、もう日本側の抵抗が厳しかったらさらに上乗せっていうのを考えた可能性十分あるんですよ、うん、はいはい、ところが5人と言われて、あそうですかと言っちゃったからね、うん、5人で終わっちゃったわけで、うん、だから全然ね、あの評価すべき外交じゃないと思いますね、うんうん、でそうです、あの加藤さん飛ばされたこの、まあ、テキサスレンジャーズです、はいはいはい、これ一応あのなんか私のポリコレコーナーとかいうね、はい、特集企画の一つらしいんで、一応ちょっとはいやりましょう、はい、読みましょう、あれ先ほど やりませんでした、ね、先ほどはね、あの本編で言いました、はい、やりますよ、はい、関連して島田名誉教授が国内外のポリコレをチェックしていくコーナーに行きましょう。今回取り上げるのは大リーグの LGBT イベント、はい、テキサスレンジャーズのみ行わずです。島田先生のツイートを紹介します。6月はアメリカを中心に LGBT への支持を示すプライド月間、大リーグ各チームもセレモニーをする中、テキサスレンジャーズのみ何もしない姿勢を保っている、うん、我々は家族で野球を楽しみたいだけ、性的イベントの押し付けはやめろというファンの声に応えたもの。ちなみにレンジャーズは現在首位、うん、これで、うん、あの6月がね、はい、これプライド月間という名前で、うん、LGBT の人たちに対する理解および支持を、ね、うんうん、深める月間というふうに、まあ、アメリカから始まって広がってきてるんですが、はい、これあの、まあ、1969年の6月にね、あのニューヨークのゲイバーでゲイの人たちと警官隊が衝突するという事件があってね、うんうん、それを記念して6月ということになったのが、それでね、これ日本でも LGBT 利権法案通ったんでね、うん、来年以降6月はね、いろんなイベントをやれと、うん、これあのプロ野球球団なんかもね、うん、球場でそういう LGBT イベントやれっていうプレッシャーが絶対かかってくるんですよ、うん、大リーグもやってるじゃないかってことね、うん、で だからね、この事例を参考にしてほしいんですが、うん、大リーグ、まあ、30チームあってですね、うん、29チームは全部球団で何らかのイベントやってます、うん、LGBT の人を呼んできてね、うん、あのパフォーマンスとか、はいはい、テキサスレンジャーズだけはやってない、やってない、うん、でそのやってないのが今千葉さんにも呼んでいただいたけれども我々はね、家族で野球楽しみたいんだと、そうですよ、そういうところでね、他人のこう性の問題をね、あからさまに出してね、こういろいろやるようなもん、なんで子供に見せつけんだと、うん、他でやるよと、うん、こういうことでね、だからテキサスレンジャーズの、その経営陣の方はね、うん、我々は職員の雇用において LGBT の人たちに差別一切やってませんと、はいはい、でファンとして皆さん来てくれる場合にね、うんうん、LGBT の人が入れないとね、もちろんそんなこと一切やってないと、うん、それで十分じゃないのと、うん、なんでその LGBT のイベントを球場でね、いろいろこのトランスジェンダーの人たち、はいはい、あの普通の人はいいですよ、変なこのメイクしてパフォーマンスしたりね、うんうん、もうあからさまにこうホモセクシュアルとね、うん、こういう様子を見せたりと、うん、そういうことをね、うん、あの見せつけるなと、はいはい、もうそういう意見が多いということで、うん、テキサスレンジャーズはイベント球場ではしませんと、うんうん、これぜひね、あの日本のプロ野球球団もね、うん、参考にしてほしいですね、うんうん、はい、アリブさんどうですか。いや本当おっしゃる通りですよね、うん、もう野球でね、レンジャーズはあれジョージ・ブッシュが前あのね、マドの一人だったとこですけどね、うんうん、でも一球団しかないっていうのは逆に深刻さを物語ってんじゃないでしょうかね。なんで野球場でそんなことやらなきゃいけないって誰が決めたんですかね、そんなことね、うん、だからあらゆる場所でしないといけないと、うん、で野球場だと何万人という人が集まるんでね、うん、そこで LGBT の人に対する支持をね、うん、表明するというのが球団の見識なんだって、だからやれという活動家に言われてね、うん、あじゃあやっとくのが無難かなって言うんで、もう各球団やっちゃってるんですよね、うんうん、レンジャーズだけ踏みとどまってると、うん、でちなみにレンジャーズは今ア・リーグ西地区のトップを走ってますね、はいはい、あ大谷にね、この間大谷これも3勝1敗で勝った、3勝1敗勝ちましたけどね、勝ち越したんだけど、そうそう、だからあのエンジェルスも同じディビジョンですよね、うんうん、だからまあエンジェルス応援してるんですが、まあ、こういうこともあったんでね、レンジャーズも頑張ってほしい、はい、頑張ってほしいですね、はい、じゃあ最後マイナンバーカード1個やりましょうね。16番を読んでください、はい、岸田総理マイナンバーカードのトラブル相次ぐ中、現行の保険証廃止は国民の不安払拭が大前提。岸田総理、国民の不安を払拭するため
臨戦態勢で政府横断的に取り組むことを指示いたしました。岸田総理は国民の不安を重く受け止めていると述べ、来年秋に予定されている現行の保険証の全面的な廃止について国民の不安を払拭するための措置を完了することが大前提だとの考えを示し、これまでの方針に変更がないことを強調した。これね、私すみません、先に言わせていただきますけども、紙のその保険証をなくすことに反対だっていう、うん、今頃いろんな人が言ってる、特に年寄りの場合だとうんぬんって言うけども、なんでこういうことをやろうとしたのかというと、要するにこれまで本顔写真もついてないから本人確認もできない、あるいは通名でも OK だったと、名前がそういうことでどうな、何が起きているかというと、保険証の使い回しがものすごく多くて、その被害額というのもかなりの額に上ってた。だからこれはマイナンバーカードを保険証として使えるようにすれば、そんなことは一切なくなるという、これはっきりしてるわけだから。ただその途中でいろんなトラブルがあったら、当然ながらもう一回再点検しましょう、当たり前のことですよ。だけどこのそもそもの話をまで潰したら私はいけないと思うんですよ。それはそれ反対してる人たち、野党とかマスコミの中にもいるんだけど、これで使い回しを絶対させないための最適な方法なんですからね、また最良の方法だと僕は思いますけどね。すみません、島さん一方ありません、これ、まあ、詳しい人に聞くとですね、はい、とにかくシステムが全くなってないと、うん、いろんな住所の表示にしてもですね、はいはい、地域によって違う、それをきちんと統一してとかやってないと、はい、だから、まあ、とにかく根本的にやり直さないとダメです。はいはい、はい、じゃあ時間が来ましたので、これくらいにしたいと思います。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。